アメリカファッションチャンネル。どうも小一です。そして私がなるほどおじさんです。よろしくお願いします。はい、はい、お願いします。今回はちょっとなるほどおじさんということで、はい、今視聴者の人多分戸惑ってると思うんですよね。コメントでですね、ちょっとなるほどがちょっと多すぎて辛いみたいなのがあったんですけども、ありましたね、コメントで。ちょっとなるほどなしでちょっと試みてみたんですけど、うん、やっぱり無理です。ということで諦めたというか、はい、もう私がなるほどおじさんなので、はい、なるほどは言わせていただきますということで、そういうことですね。はい、今回から改めてなるほどおじさんということでやらせていただきます。はい、じゃあ名前がつきましたね。はい、まあ、MC ということだったんですけど、なるほどおじさんということで、はい、はい、じゃあなるほどおじさんよろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、これでなるほどが使えると安心して、そうです、そういうことで、いいですね、はい、ありがとうございます、はい、で今回はですね、1話から10話までのこう振り返り、まあ、総集編の回ということで、はい、はい、ちょっとねやってみようかなと、少しフリートークなんかも入れながらファッション振り返る回と、はい、いうことをやっていこうと思います、はいはい、まずタカのファッション、はい、この感じですね。タカは結構その英国紳士の、そうですね、スタイルをずっとまあ一貫してやってるので、ファッション的な違いはどちらかというと、まあ、ユージの方が多い形ですね。ですね、はいはいはい、でタコの感じがこの、まあ、1話から6話まで、それと、7、8話、そして8話の、中では私服になるというか、スーツじゃない、姿が見れる。で、10話になるとロングコート、うん、で、まあ、英国紳士っていうのがもちろんこうベースにあるんですけど、色がちょっと変わることによって、ちょっと季節感だったりとか、うんうんうん、その艶感とかを見れたり、うんうんうん、で僕は最大のポイントはやっぱりロングコートだなと思っていて、アブデカのファッションの中にコートって一つのポジションがあるかなと思ってる。なるほど、なるほど。スーツもそうなんですけど、あのダンディーなね、紳士感が出るコートというのがタカのね、その一つのトレードマーク。確かに。スーツもそうだけど、なんかコート着てるイメージも結構ある方いらっしゃるんじゃないかなと思って。そうですよね。そこがこう10話でようやく、うん、でロングコートをね、僕大体その人の身長が分かると、はい、丈っていうのがこの写真で見て大体分かるんですよ。でそれはなぜかというとですね、身長から基本的に24センチを引くと、うんうん、人のその首の根元のところになるんですよね。大体3、4センチぐらい、はいはい、で調べてみるとタシさんって大体180センチとか出てくるんですよね、うんうん、なので180-24をすると大体156、はい、つまりコートの丈で一番下までつくのが156センチっていうことがまず推測できるんですよ、うんうん、で例えばこの写真で言うと大体このふくらはぎ、はい、ちょっと下ぐらい、まあ、ふくらはぎぐらいですかね。そうですね。プラスちょっとその靴のヒールがあることを考えると、うんうんうん、大体そこの156から、はい、おそらくまあ25、6センチぐらい、まあ、上なのかなというところで、うんうんうん、おそらく着丈がまあ130っていうのがまあ割り出せると、うんうん、なるほど。だから皆さんがね、そのロングコートをお求めになる時にも、はい、大体その推定の着丈っていうのが自分の身長からある程度測れちゃったりはするので、はいはい、それも一つなんか僕は見ててポイントというか、なるほど、専門的な部分ですね。マニアックですね。マニアックですね。うん、特にね、その、タカとユージの比較で言うと、タカのコート姿っていうのは、ユージと違ってまたね、その重厚感、うん。重厚感ありますよね。うん、なんか、うん、ポイントなので。本当に硬派な感じというか。はい。だから、タケもより、ユージよりもやっぱタカの方が長い。そうですね。ですよね。うん、そこら辺の部分で、こう、見応えがあるのが10話のコートと、あとはまあ英国紳士というところですね。で、次がまあ、ユージの。はい、ユージはやっぱりこうね、変更がいろいろあったし、そうですね、1話ではまあスーツ姿だったんですよね、うん、で、2話からこのステンカラーコートに、はいはいはい、まあ、黒のインナーを着てると。ステンカラーコートありましたね。まあ、感覚としてはこの2話からのステンカラーコートがちょっとデフォルトっぽいというか、うん、そうですね、多いですよね、登場シーン、登場シーンが多い気がしますよね、うん、これあると2話、はい、3話、5話、9話、10話の中でこれを着てるので、なるほど、なるほど、非常にこうイメージに、そうですよね、まあ、残ってる、うん、でそのこのコートもね、どこ販売元を突き止めてほしいっていう意見もコメントであったりとか、はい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 、そう、ここまではね分かってはないんですけど、まあ、このステンカラーコート再現することはできるので、うん、なんか問い合わせしていただいても全然、うんうん、あの対応できるかなと思ってるんですけど、はいはい、スーツ姿1話のスーツとまた今度4話6話だと全然違うスーツになるんですよね。そうですね、4話6話のこのスーツは割とカチッとした、カチッとしますよね、タカ、うん、に近いような、そうですね、ファッションをしてましたね。で、7話8話は今度は非常に個性的な、そうですね、ネックツイードっていうね、ありましたね。8話は教えてくれた方いたんですけど、歌舞伎の白子っぽい服装っていうのを、まあ、リュウジ自分で言ったんですけど、
飛びの格好でもあったんですね。ね、高飛びっていう。ね。ああ、うん、よくそんなこと気づいてみたいな。いや、本当ですよ。ね、僕もあ、そうだったのかと。そうですよね。飛びというイメージで見てなかったので。ね、確かにと思いました。高飛びコンビだったんですね。なるほど。これに関しては。うん、そうですよね。はい、で、9話は、まあ、このコスプレあり、その変装してますよね。ちょっとこれは普通の日常的なファッションとしては、なかなかない。カメラマン設定でしたっけ、はいはい、そう、カメラマンでもうずっとね、こうやって撮ってる感じなんですけど。はい。日常ではあんま出ないファッションですよね。で、10話が、こう、U 字の中では非常に武骨で、レザーがね、出てきた回ですよね。そうですね。そういう意味で言うと、8話の偽装でタカはレザーを着て、で、10話の激突でユージがレザーを着るという。なるほど。あの、珍しくこう、はいはい、私服が見れる中に、はい、お互いのレザーがあったっていうのも、ちょっと面白いなと思っていて。確かに。はい。そのスーツとのギャップがやっぱ大きく出ますよね。そうですね。武骨で男らしくて、まあ、重厚感もありますよね。そうですよね。そういう、まあ、このファッションが10話まで、ちょっと振り返れたんですけど。そうですね。なんか、印象に残ってる、服装だとか印象に残ってるシーンでありますか？そうですね。私、その、この10話まで通してというか、まあ、見てきた中で言うと、やっぱりその、お二人の、こう、走ってるシーンっていうのが、やっぱりかっこいいなと思うんですよね。そうですね。うん。で、走りがね。やっぱ、ユージは、その、柴田恭兵さんが本当にアクションをやられてこられた方なので、はい、やっぱ身軽さというか、そうですね。その、何気なくやっちゃうかっこよさっていうんですかね。うん、コメントにも多いですもんね。その所作、振る舞いとか動きの一つ一つが素敵という、そうですね、本当そう、そうですね。その視点カラーコートをこうなびかせながら走ってる姿とか、はいはい、かっこいいですね。絵になりますしね。なのでユージはそういう走る姿でかっこいいですし、タカはタカで重心を落としながら、はい、そうですね、背中をちょっと丸めてという、うん、拳銃を持ってこう背中を丸めて走っていく姿とかは、はいはいはい、やっぱりその、タシさんがラグビーをやられてこられたっていう背景があったりとか、そうですよね。ね、するのかなとか思いながら、確かに。見てたので、その、お二人がこう、動いてるシーンというか、はいはいはい、そこがやっぱりそのアブレカの一つの魅力なのかなっていうふうには、ちょっと思ったりはしましたかね。橋の違いがね。橋の違いというか、うん。ラグビーっていうのは僕もそれは気づいてなかったけど、うん、そこにルーツがあって、うんうんうん、型になってるのかもしれない。そう、なんかその、ね、うん。やっぱ重心落としながら走っていく姿というか、はい、結構走ってるなっていう。走ってますね。ね。二人ともね。二人とも結構走ってるっていうのがあって、はい、そこがなんかかっこいいなと思ったところですかね。そうですね。二人とものやっぱ良さがね。だからこう、重心を落として、そのラグビーのルーツの走り方だからこそ、上半身の動きが、うんうん、ラグビーとかってこう、ボールを保持して、うん、タックルとかをね、そうですね。するとか、受けるとかって考えると、それがああいう動きにつながったってことですよね。うんうんうん、なので、その拳銃を使ったシーンももちろん見どころであるとは思うんですけど、はいはいはい、まあ、それ以外のこう、動きのところ、はい、お二人のこう、振る舞い所作っていうところが、そうですね。かっこいいなっていうところがありますかね。うん、ありますね、確かに。僕もそのアブデカを見て、もちろんそのアクションとかセリフでかっこいいなと思うんですけど、うんうん、見れば見るほど、そのまあセリフとかっていうのはある意味、キザなセリフとかで用意されてるもんじゃないですか。はい。でもそうじゃない、本当にその自然なところ、まあ恭平さんのね、その、河合美智子さんの、河合美智子さんを下ろすところとかね。その自然なところに、本来の、うん、本来というか、もともと持ってるかっこよさ。そう、そういうことですね。あれをだから誰かがやろうとしても、うん、簡単にできないことなんですよね。でもそれを簡単に見せちゃうというか、簡単にやってるように見えるようにしてるっていうというか、はい、そこがすごい、そこがかっこいいなとかはすごく思いますよね。うん、思いますよね。うん、やっぱトールさんもそれを、ね、さらばのインタビューの中で言ってたんですよ。ええええ、あ、本当ですか。まあ、危ないデカのその、まあ、見どころって何ですかってなった時に、まあ、トールさん答えたのはやっぱシンプルにお二人のかっこよさだと思いますって言ってたんですけど、そのかっこよさっていろいろ突き詰めると、もちろんそのね、アクション、セリフ、かっこよさっていろいろあるんですけど、多分一番近くで全てを見てきたじゃないですか、トールは、うんうん、背中を追っかけて、うんうん、その言葉の中に僕はそれが入ってるんじゃないかな。なるほどね。要は自然にしてる時というか、うん、そのキザなセリフじゃなくて、はい、本当に普段のね、立ち振る舞いの所作がかっこいいっていうのが、多分そのトールさんのその言葉になんか入ってたんじゃないかなと僕は感じて、ね、確かに。だからこそね、刑事物っていろいろあったんですけど、うんうん、危ないデカが、うんうん、まあ、斬新で、うんうん、背景的にはアメリカのおしゃれなね、そのマイアミバイスだったりとかっていうのを、はい、こうちょっとフィーチャーしたっていうのあると思うんですけど、はいはい、
それがね、ああいうふうに成立したっていうのは本当にこう、柴田恭兵さん、舘ひろしさんのかっこよさがね、やっぱり乗っかって、ありのままのかっこよさというか、そうですね、作られたものじゃないものがね、あったんだろうなって思いますよね。あとはそのお二人もそうですし、トールマジエーターのところもそうですし、あとこう港署のメンバーとのこう掛け合いというか、コミカルな部分とかは、だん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 ね、この出てきてました、ね、出てきてて、それがアブデカの一つのこう魅力、今までになかった刑事ドラマというか、はい、そうですね、うん、それもやっぱコメントの方、教えてくれた方いましたもんね、その、うんうん、脇役メンバーがあれだけこう、しっかり固められて、高裕二以外にもそこにフィーチャーされて、っていうのが、実はね、アブデカを支えてるみたいな、いや、ほんとそうだなと思いますね。どんどんキャラ立ちしてって。そう、キャラ立ちしてってで、うん。そのまま筆頭というのが、中さんなのかなとかは思ったりもしますしね。そうですね。徐々に徐々にね、コミカルが出てってるというか、そう、まあ、パパもね、安定感を添えてくれたりとか、そこら辺のね、魅力ってやっぱ大きいですよね。うん、だからまあ、この1から10の中で、アブダイデカっていうドラマがこう確立されつつある、うん、されていく、ね、これからすごく爆発する感じが見え出してるところなのかなっていう感じですよね、うん。そうですね。間違いないですね。あとはまあ、その、花となる女性陣も、ね、そうですね。薫。ね、はい、薫に扮する、まあ、浅野敦子さんもそうですし、はい、まあ、木野実奈々さんね、そうですね、松村課長とかも。もう芸劇がね、うん、記憶に新しいですけど、本当に二人ね、かっこいい、アクションも見せてくれて。そうですね。だからかっこいいんですよね、皆さんね。うん、だからね。だから、その軸がやっぱ守られてますね。はい、その、舘さんは常に、こう、危ないデカは、ハードボイルで、スタイリッシュで、ファッショナブル。っていうのを柱にしてるっていうことを言ってるんですけど、本当にそうですよね。その通りの感じがもうね、この1から10のところの、本当初期段階で、割ともう確立されていってるなぁという。だから本当に皆さんが未だにね、まあ、小石さんもそうですし、夢中になるべくしてのドラマというか。そうですね。これに変わるドラマってない。ないんですよね。だから本当に。はい。だから未だに私なんか、私というか、まあ妻は小石さんと同じぐらい、30年以上もずっと好きですし、はいはい、で、私もその妻の影響で好きになったというところもあるんですけど、はい、うちの娘もアブデカが本当ですか好きになってて、あるテレビ番組でそのアブデカのオープニングのその曲がかかっただけで、はい、あ、これアブデカの曲じゃんみたいになって、はい、いいですね。その曲を聴いただけでアブデカ見たいみたいな、はいはい、娘の方から言ってくるみたいな、いやいいですね、うん、っていうぐらいの本当にドラマというか、うん、なかなかないじゃないですか、その音楽聴いただけで、アブデカを連想して、アブデカ見たいみたいな。はいはいはい、それをね、まあ、このチャンネルがね、語り継ぐ一つの影響力をね、もっともっと持ちたいですよね。その娘さんのような方が増えると、はい、いつまでも残るじゃないですか、アブダイデカというものが。はい。でもまあ、登録者数もだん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 増えてきて、はいはい、そうですね。でコメントもたくさんいただけるようになりましたよね。隅から隅まで見て、で取り入れたりだとか、はい、自分たちの反省とかも含めてね、はい、そうですね、いい感じに本当にいろんな意見がね、そうですね、本当に、ほんで我々がね知らないのことも知ってらっしゃる方が本当です、ね、教えてくれたりとか、うん、今後もねそれ教えてもらいたいですよね、本当そうですね、僕もやっぱりアブデカのドハマリ世代というよりもその再放送世代なので、うん、そうですね、やっぱ知らないことも多いというか、ね、その裏話で知らないことは、うん、マニアの方はね、ね、もうめちゃくちゃ知ってらっしゃるので、すごいですよね。それこそ教えてくれた方では、その、ユージの場合は、はい、衣装なんですよね、服が。でも、タシさんの場合は、あれは、その私物になるんですよ。私物へぇ、そのデザイナーの加藤和隆さん、まあ、ガルニエラとか鉄塔も立ち上げてる方が、タシさんのために作って、まあ、それは私物となるというか、要は返却しないというか、それもまあ教えてもらった形なので、本当にね、見ている視聴者の方から教えてもらうこともいっぱいあるということで、もうどんどんね、そういう情報を教えてほしいですよね。なかなか今探しても出てこなかったりはするので、そうですよね。だからそれこそ本当一番いいのは、その撮影に携わってた方なんかが、はい。コメントくれたらもう最高ですよね。最高ですよね。実はこうだったとか、もうリアルじゃないですか。そうですね。裏話的なところですよね。うん、それがね、得られるまで頑張りたいなって、ね。ちょっと目標ですよね。本当にね。思いますね。はい。ということで今回は1話から10話までの振り返りということで。はい、ですね。はい。まあ、次回は11話。11話。の、まあ、奇襲というね。奇襲。回を。はい。撮りたいと思いますので。はい。はい。またそちらもね、楽しみにしていただければと思います。はい。ではまた次の動画でお会いしましょう。ありがとうございました。